グリーンドア1内部に敵部隊が侵入した。敵モビルスーツ部隊を撃破しろ。勝利だ。後ろだ。もう少しで我が方の勝利だ。もう少しで我が方の勝利だ。何をやっているんだ。これ以上は持たんぞ。後ろだ。よし、やれ。後ろだ。作戦成功だ。作戦は成功した。帰還しろ。グリーンノア1内部に侵入した。敵モビルスーツ部隊を撃滅するんだ。左だ。何やってんの。
通した我が方の敗北だ。グリーンノア湾内部に敵部隊が侵入した。敵部隊を撃退しろ。右だ。右だ。後ろだ。やるだ。やるだ。そんなことでは敵は撃てんぞ。もう少しで我が方の勝利だ。やるだ。やるだ。後ろだ。もう少しいいぞ。反撃を許すな。されているぞ。これ以上は危険だ。やるだ。もう少しで我が方の勝利だ。作戦成功だ。よし、前期撤収だ。グリーンノア湾内部に敵部隊が侵入した。敵部隊を撃退しろ。これ以上は危険だ。いいぞ、反撃を許すな。
もう少しで我が方の勝利だ。されているぞ。これ以上は危険だ。後ろだ。右だ。作戦成功だ。よし、前期撤収だ。グリーンノア湾内部に敵部隊が侵入した。敵部隊を撃退しろ。勝利だ。以上は危険だ。作戦成功だ。よし、前期撤収だ。グリーンノア湾内部に侵入した敵モビルスーツ部隊を撃滅するんだ。あと一押しだ。よし、あと一押しだ。行くわよ。何をやっている。
持たないぞ。よし、あと一押しだ。何をやっている。これ以上は持たないぞ。我が方の勝利だ。よくやったな。帰還しろ。グリーンノア1内部に侵入した。敵モビルスーツ部隊を撃破しろ。以上は持たないぞ。左だ。後ろだ。これ以上は持たないぞ。作戦失敗だ。グリーンノア1内部に侵入した。敵モビルスーツ部隊を撃破しろ。
戦失敗だ。グリーンノア湾内部に敵部隊が侵入した。敵モビルスーツ部隊を撃破しろ。後ろだ。右だ。右だ。左だ。もう少しで我が方の勝利だ。後ろだ。何をやっているんだ。これ以上ざまんだ。もう少し。行くわよ。何をやっているんだ。これ以上は持たんぞ。もう少しで我が方の勝利だ。左だ。作戦成功だ。作戦は成功した。帰還しろ。グリーンノア湾内部に敵部隊が侵入した。敵モビルスーツ部隊を撃破しろ。右だ。右だ。後ろだ。もう少しで我が方の勝利だ。右だ。何をやっているんだ。これ以上は持たんぞ。行くわよ。後ろだ。もう少しで我が方の勝利だ。何をやっているんだ。作戦成功だ。作戦は成功した。帰還しろ。
グリーンノア1内部に侵入した。敵モビルスーツ部隊を撃破しろ。もう少しだ。よし、チャンスだ。これ以上は持たないぞ。後ろだ。作戦成功だ。作戦は成功だ。帰還してくれ。グリーンノア湾内部に敵部隊が侵入した。敵モビルスーツ部隊を撃破しろ。敵
一気に叩いてしまえ。ようやっているんだ。これ以上は持たんぞ。もう少しで我が方の勝利だ。この作戦は失敗だ。グリーンノア湾内部に敵部隊が侵入した。敵部隊を撃退しろ。いいぞ、反撃を許すな。少しでは後ろだ。作戦成功だ。よし、前期撤収だ。グリーンノア湾内部に敵部隊が侵入した。敵モビルスーツ部隊を撃破しろ。
勝利だ。右だ。左だ。この作戦は失敗だ。グリーンノア湾内部に侵入した敵モビルスーツ部隊を撃滅するんだ。あと一押しだ。何をやっている。これ以上は持たないぞ。よし、あと一押しだ。後ろだ。何をや。我が方の勝利だ。よくやったな。帰還しろ。グリーンノア湾内部に侵入した敵モビルスーツ部隊を撃滅するんだ。左だ。右だ。
よし、一気に攻めろ。何をやっている。我が方の敗北だ。グリーンノア湾内部に敵部隊が侵入した。敵部隊を撃退しろ。反撃を許すな。されているぞ。これ以上は危険だ。もう少しで我が方の勝利だ。危険だ。もう少しで我が方の勝利だ。作戦成功だ。よし、前期撤収だ。グリーンノア湾内部に侵入した敵モビルスーツ部隊を撃滅するんだ。
乱れだ。よしよし行け。我が方の勝利だ。よくやったな。帰還しろ。グリーンノア湾内部に敵部隊が侵入した。敵部隊を撃退しろ。もう少しで我が方の勝利だ。いいぞ、反撃を許すな。いざ後ろだ。いざされているぞ。令状は危険だ。もう少しで我が方の勝利だ。作戦失敗だ。グリーンノア湾内部に敵部隊が侵入した。敵部隊を撃退しろ。誰だ。
成功だ。よし、前期撤収だ。グリーンノア湾内部に敵部隊が侵入した。敵部隊を撃退しろ。失敗だ。グリーンノア湾内部に敵部隊が侵入した。敵モビルスーツ部隊を撃破しろ。
勝利だ。左だ。何をやっているんだ。これ以上は持たんぞ。もう少しで我が方の勝利だ。作戦成功だ。作戦は成功した。帰還しろ。グリーンノア1内部に侵入した。敵モビルスーツ部隊を撃破しろ。持たないぞ。よし、チャンスだ。もう少しだ。これ以上は持たないぞ。持たないぞ。いいだ。作戦失敗だ。グリーンノア湾内部に敵部隊が侵入した。敵部隊を撃退しろ。
内部に敵部隊が侵入した。敵部隊を撃退しろ。後ろだ。右だ。後ろだ。もう少しで我が方の勝利だ。後ろだ。行くわよ。もう少しで我が方の勝利だ。失敗だ。グリーンノア1内部に侵入した。敵モビルスーツ部隊を撃滅するんだ。後ろだ。っている。それ以上は持たないぞ。よし、あと一押しだ。左だ。何をやっている。それ以上は持たないぞ。よし、あと一押しだ。行くわよ。何をやっている。これ以上は持たないぞ。よし、あと一押しだ。
が方の勝利だ。よくやったな。帰還しろ。グリーンノア湾内部に敵部隊が侵入した。敵モビルスーツ部隊を撃破しろ。海だ。左だ。左だ。海だ。何をやっているんだ。令状は持たんぞ。一気に叩いてしまえ。後ろだ。何をやっているんだ。令状は持たんぞ。もう少しで我が方の勝利だ。何をやっているんだ。令状は持たんぞ。もう少し後ろだ。作戦成功だ。作戦は成功した。帰還しろ。グリーンノア湾内部に侵入した。味方モビルスーツを攻撃されないように気をつけてくれ。左だ。上は危険だぞ。右だ。よし、あと一押しだ。後ろだ。
撃だ。これ以上は危険だぞ。作戦失敗だ。グリーンノア湾内部に敵部隊が侵入した。敵部隊を撃退しろ。されているぞ。現状は危険だ。もう少しで我が方の勝利だ。作戦失敗だ。グリーンノア湾内部に敵部隊が侵入した。敵部隊を撃退しろ。
成功だ。よし、全機撤収だ。